こんにちは、ギターで歌おうチャンネルの小暮です。今回はですね、尾崎久彦さんが歌ったですね、また会う日まで、1971年に、リリースされたんですね。はい、だいぶもう50年ぐらい経ってると、50年ね経ってるってことですね。はい、まあ、尾崎さんもね、もう亡くなられましたが、はい、まあ100万枚近いですね、まあ、大ヒットとなった、曲ですね。はい、まあすごい迫力があったんでちょっと歌えるかなと思ったんですけど、まあ、やあのチャレンジは自由ですみたいな、チャレンジさせていただきました。はい、それではですね、早速こういう風に弾きましたということで解説したいと思います。オリジナルのですね、キーはですね、D でした。 ABCD の D でした。で、今回はですね、まあ、でも、本当は、Dの方が低音部はね、歌いやすかったんですけど、まあ、逆に、この曲のね、あのメロディーラインの音域が広いんでですね、高いところが苦しくなるんで、今回はですね、マイナス2、カラオケで言うとマイナス2のですね、キーをですね、C として、で、そのままですね、カポをせずに C で、C を中心としたコードですね、今回、演奏したいと思います。はい。ということで、まずですね、使用するコードはですね、今回使用するコードは C ですね。はい。C メジャー7。D マイナー。G7。E7、 A マイナー、 F、 E マイナーと、最後のエンディングのところですからですね、 B フラットですね。はい、同じくエンディングですからですね、A フラット、まあ、G シャープとも言いますね。さっきの B フラットもですね、これも A シャープとも言いますね。はい、以上ですね、10種類のコードを今回使用いたします。はい、エンディングじゃなくて感想で使うんですね。さっきの B フラットとか A シャープはですね。はい。あ、じゃあ B フラットとか A フラットですね。はい。感想ですね。エンディングは違いますね。はい。はい。失礼しました。まずですね、右のですね、この、
弾き方はですね、まあ、フラットピックを使ってですね、まあ、16ビートなので、でそこにあの一応リズムをつけましたけど、チャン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 、何をしてるの？
短い歌詞なんで、最後までちょっとゆっくりなテンポですが、歌ってしまいました。ということでですね、このまあリズムよくね、はい、ということで、あとはもう本当にまあね、これボーカルのところはね、もう本当にすごい声の持ち主でしたから、真似はできないですけど、まあみんなでね、合唱したりするにはいいかもしれないですね。ということで、今回はですね、尾崎紀世彦さんが歌ったですね、大ヒット曲、また会う日までに、チャレンジしてみました。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。